ノマネできるよ。うくしゅー。うわー。いやー、ちゃんとワンクッション置いてドアの後ろに潜伏してるっていう。ドア後ろ待機してました。俺せっかくサングラスつけて大丈夫、俺最強だからって言って入ってこようとしたのに。マジでサングラスつけとるやん。